TH の大月です。猫背矯正について解説します。猫背の治療は重要です。特に姿勢が悪いと様々な体の問題を引き起こします。内臓などにも負担がかかることもあります。当センターでは治療ももちろん行いますが、特に日常生活習慣の改善指導を重要視しています。猫背の方の多くが生活習慣と体全体の圧力低下から起こっていることが多いです。ですから当センターでは治療と同じくらい指導に力を入れています。例えば体全体が軽くなった、肩こりがなくなった、身長が伸びたなどおっしゃる方もいらっしゃいます。当センターでは来院された方のお体をしっかりと拝見し、不調の根本原因を分析して治療および豊富な指導をご用意しております。今回の内容についてはいかがでしたか？もし何かお困りのことがあったらお気軽にご相談ください。詳しくはホームページをご覧ください。